皆さんこんばんは。先ほどですね、マー君が楽天に復帰したというね、ニュースをお伝えしましたが、まあその前にですね、まあバウアーのね、件を、まあ取っていまして、で、ちょうどそのところに、マー君のね、速報で携帯が鳴って、マジかと思ってね、まあそのままちょっと一緒に撮ったっていう感じになって、まあその時のね、ちょっと驚きとかね、ショックがあって、まあいろいろね、伝えきれてない部分もあるかなと思いますので、まあ新たにね、また撮っておりますけども、この写真はですね、2015年ですかね、初めてマー君を、ヤンキースタジアムでね、見た時ですね。で、まあね、この頃からまあ、ね、何年かでこう、ニューヨークに行って、まあ、この時はね、たまたま1試合しか撮ってなかったんですけど、確かね、見れたんですよね。マー君がちょうど投げる日で。で、まあ、それからね、やっぱりこの舞台ですね、ヤンキースというところで、まあ、投げるっていうのはね、相当なプレッシャーがあって、まあ、そこで戦っているっていうのはね、まあ、すごいなと思ってね、まあ、より一層好きになったのを覚えてますね。で、まあですね、アメリカの方でも、まあこのニュースがこう流れ始めまして、まあね、キャッシュマンに対する批判などがね、まあいろいろ結構出ていましたね。まあやっぱりそれだけファンにもね、愛されていたんだろうし、まあね、やっぱりそういう、マー君ってそういう男なんだなっていうのをね、実感しましたね。もうキャッシュマン自体をね、変えろとかね、いう意見もありますしね。まあそれでこうワールドチャンピオンにね、まあ慣れてないわけですからっていうのもね、あると思うんですけど、まあなぜね、マー君を残さなかったのかっていうのとね、まあ信頼できるね、ピッチャーを残せなくて、恥ずかしいみたいなね、感じの、ツイッターとかでね、書いているファンもいましたね。まあそれだけの選手だったっていうことですよね。でまあね、クルーバーをね、取るなら、やっぱマー君をね、と再契約してほしかったなっていうのと、まあ、クルーバーを取った時点でもマー君のニューヨークとのね、お別れが決まったっていうところでね、それでもう楽天の方にシフトしたんじゃないかなと思いましたね。で、まあ、こちらは2016年ですかね、16年か17年だったと思いますけども、まあ、この時は、チケットね、一試合だけ取ってて、まあそれでですね、その、取ってた前の日か、次の日か忘れたんですけど、まあその時にマー君が投げるってなって、まあそれで現地でね、追加で、まあ取ったっていう感じで、まあちょうどね、その滞在する週にね、投げるってだけでもまあ、結構な確率なんですけども、まあ、ちゃんと滞在して見れる時に、ね、投げてくれたっていうのでね、まあそれは行くしかないということで、まあその時もね、チケットをね、新たに買いました。まあそれで、マー君のね、まあこの今回の経緯についてなんかは、まあ、後日入団会見がね、行われるということで、まあそこでね、まあ、ちょっとした感じでね、詳しくはどうかわからないんですけども、まあなぜね、楽天に復帰するかっていうのはね、まあそこで明らかになるんじゃないかなとは思うんですけども、まあちょっとね、冷静になって考えて、でまあそのね、9億って出てましたけど、まあその金額だったら他のね、メジャーの球団は、まあ出すとこはね、いっぱいあったと思うんですよね。それぐらいのオファーも来てたと思うんですよ、実際はね。で、まあ、向こうでね、15億、20億とか言われてましたけど、もう9億でね、日本に戻ってくるわけですから、まあ、やっぱりその辺の問題じゃなかったのかなって思いまして。で、まあ、一つね、思いついたっていうか、まあ、考えられることはですね、まあ、去年のね、コロナでこう、まあ、スプリングトレーニングがね、延期になったりして、で、まあ、その中でですね、まあ、人種のね、差別とかが起こっている中で、まあ、マー君のね、自身というか、まあ、家族がちょっとね、怖い目にあったということで、まあ、
一時ね、日本に帰ってきた時がありましたけども、まあね、今年もね、こういうまだコロナが収まっていなくて、まあおそらくスプリングトレーニングも延期になるだろうっていうね、風に言われてる状態の中で、まあ最初の方にですね、ヤンキースか楽天しか選択肢がないようなことが出てまして、まあ一応ね、それは否定したんですけども、でもまあそういう状態だったのかなっていうふうに思いますね、結局は。そのコロナの状態で、まあ新たなチームに行って、まあ知らない土地でですね、また生活するってなるとですね、まあどういう状況になるかわからないということで、まあおそらくそれは避けたいということで、まあニューヨークに残るか、まあ楽天に戻るかっていうことだったのかなと思います。可能性の一つとしてはそうだと思います。で、まあね、メッツだったらまだ可能性があったのかもしれないんですけども、まあメッツもね、選択肢というか、まあオファーは出したのかはわかりませんけども、まあ獲得はね、してないので、まあダメだったんでしょうね。あとはまあ考えられるのはヤンキースを愛していたということですかね。まあ、本当にヤンキースか、そこで契約がもらえなかったら楽天に戻るかっていう、本当にその選択肢だったのかもしれません。まあ会見を聞くまではわかりませんが。まあコロナの状況でっていうのがね、有力かとは思いますけども。まあね、そういう感じかなとは思いますね。まあ、ただですね、この2年契約っていうことで、まあ今年やって、来年そのね、契約を破棄できるとかね、そういうのはついてるのかよくわかんないんですけども。まあ、とりあえず2年っていうことですよね。で、まあ、戻ってくるんで、まあ、2年ですよね、契約が。まあ、そのね、2年いるってことはメジャーに戻る、あれがないのかなっていうね、思いましたけども。でも、まあ、まだ2年契約しかしてないっていう考え方もあるので、2年後ですと34か35ですよね。で、まあ、バリバリね、まだ投げて、日本で勝っていたとしたら、まあ、その後ね、また戻る可能性もあるのかなと。そして、まあ、その時にヤンキースがね、お金は安くても取ってくれたら、まあ、それはそれでなんか、いい話になるかなと思いますし、なんか、ヤンキースファンとしては、その感じがね、ちょっとまた見たいなっていうのと、まあ向こうのファンもそれをね、見たいかなと思いますのでね、まあ2年後っていうか、まだわかんないんですけど、どういう状況かはね、ただまあ2年後のそれを楽しみにね、したいかなと、個人的に勝手に思っております。そしてあともう一つ、メジャーのね、日本人の100勝が野茂さんしかいないっていうことでね、通算100勝が野茂さんしかいないっていうことで前動画を出したんですけども、まあね、マー君は普通にね、そこまで行くでしょうとかいう話をしてましたが、まあね、こういう感じになってしまってですね。だからまあ、2年後戻ってですね、まああと今78勝とかなんで、それをね、ちょっと、あとその後ね、引退までかメジャーでやって、達成してほしいなっていうのをね、一つの思いもありますね。ということで、最後ですね、球場に行った時に撮った、短い動画なんですけども、そちらをね、ご覧いただいて終わりたいと思います。ではご視聴いただきありがとうございました。Thank you.